たいなの。下からやめて。かわいいわ。こんにちは、みなみです。こんにちは、りこです。カバン貸してる、いっか。今はドンキに行ってきました。いや、ぶった。これ、今日、抜き打ちチェックでーす。え？あ、あ、いい？おー。オッケー出ました。ドンキーじゃん今から企画で、うん、その前にもう一個ルイカの抜き打ちカバンチェックお財布チェックをしていきたいと思います。多分ないルイカさんがどれだけお菓子やらに使っているのかな。でもレシートは全部捨てるよ。おーじゃあ見ていきましょうか、うん、それではスタート。今日滑舌悪いんですけどあのマスピースつけてます ねあのすが言えないす差しすせ差しすせそう。はい、じゃあやっていきます。すずみの一杯です。はい、どうぞ。ですね、これどこのバッグですか。これどこなの。グレイルじゃなかったっけ。記憶の鍵はグレイルだそうです。え、かわいいじゃん、はい、え、なんか意外かも。お姉さん系じゃない。確かに。あ、そのお洋服はもしかして。私とネーネが横浜に行ってるとき、ルイカは友達と遊んでたんですけど、 ABC マート行って、そこでアディダスの服とかがあったんで買ってあげました。あ、マジか。ばあちゃんがやるから可愛いって言われるよ。ん？何？じゃあ一瞬だけ見せると、セロテープって書いてあるんですけど。どういうこと？セロテープ。セロテープ。なんで？え？やばい、中学生の文房具出てきた。なんでセロテープ？セロテープなかったから。どこで買ったの？セブン。セブンで買ってそのままいるから。え、これ学校よ。学校よ。ああ。買って、まだ今夏休み中だから、そう、準備はしてない。セロテープ学校持ってってなかったな。テープのりだった。ね、あ、そう、テープのりでもいいけど、テープのりなんかあったら。そうね、こういう人飲むと多そうですね。すげえ多い。ケーブルとか私こういう風に入れない。ミリアンがなんならカバンから出てる。今日のカバンなんて。ぽい。あ、でも今日まだ綺麗。綺麗だよ。さっきなんか飛び出てたよ。そうだよ。ドキドキ。え、これはいつもしてるの。うん、これは、ママ。友達と遊びに行った時のままだと思うんですよ。ああ、そういうこと。じゃあ、何パーセントでしょう。100でーす。使ってないんだ。使ってないです。これはパパがくれたコート。切り替えがついてて、これはタイプ C で充電して、スマホとか iPad も充電できます。なんか最近ルイカさんが iPad を使っていないっていう疑惑がママとパパの中で出てて、使ってない。ルイカがやっと iPad を卒業したかみたいな話をしてたんですけど、どうなんですか。使ってません。だよね。携帯ばっか見てます。まあ大人になったってことですね。そう。やばくない？あんな、無理だ。あんなさ、こんなずっと iPad 症候群。なんでだろう。そのうち多分また来る。お。お財布きました。これ一旦後にしましょう。はい、ね、最後にしますね。あ、小銭チェックが入りますからね。これいいやつ使ってますね。はい、クリスマスプレゼントですね。去年のね。うん、じゃあ、くし。これさ、コンビニのやつじゃない。コーム派じゃないんだね。次、アンドハニーのアホ毛止め。ちょっと空いてるよ。え、ないのにさ、ルイカ使うんですよ。なんでないやん。わかんない。あるとないの区別がつかない。いや、もうね、乾いて固まってきてる。結構使ってるね、これ。もう新しいのに変えた方がいい。ドンキで買えば。私いっぱい持ってるからあげます。あ、リップ1個なの？うん。見てみ。はい、1個、2個、で3個、4個。は？ 5個。は？ 5個？あ、で、アホ毛止め2個入ってる。あ、もう1個あった。よく見つけたじゃん。でもやっぱ荷物が多いのは、このバッグでいろんなとこ行ったりするから、東京行ったりとかイベント行ったりとか、ちょっとだから必ず入ってた方がいいものがたくさんあるんじゃない。そうかもしれません、はい、あとは見せれない性格じゃ。お顔はそれでも1年の時え、そうなの。うん、口角上がってる。
それ笑ってんのかな、苦笑いだね。これは苦笑いか。小笠原るいかさんの1年生の時の生徒手帳です。あ、まだポッケあります。チャックの方は何も入ってなくて、こっちの小さいパカパカの方には友達とのプリが入ってますね。はい、という感じです。じゃあカバンは以上ですか。以上です。はい、るいかさん、お財布の所持金、まずお札から。お札から。え？また私お札持ってる。え、初めて見た。でも、これもお札しか知らない人も出てくるのかな。そうだよ。今の赤ちゃんとか。あ、小学生。うん、そうじゃん。時代だね。でもなんかこれすごいね。1000円がさ、数字になったから、これがさ、1000円って漢字じゃん。あ、なるほどね。これが1000なのがちょっと、韓国とかアメリカみたい。海外っぽい、なんかちょっと。そっちの方がさ、わかりやすい。わかりやすいよね。うん、すごいね。初めて見ました。はい。いくらあるんですか？なんか、結構ありそうだけど。確かに。じゃあ、固めますね。なんか、こういうやり方でやります。なめんな。1、2、3、4、5、6。すごい、6000円も持ってるじゃん。ちょっと自分の見たいね。私のレシートの量これです。ねえ、やば。ママ、全部あげる。6000円ね。はい。じゃあ小銭いこう。小銭チェックよ、私が一番気になるところ。ちょっとパンパンです。でも最近、ルイカのこと言えないぐらい小銭多いんですよね。やば。10円を使いなさいよ。1000円で出しちゃう癖がある。ルイカは、そのレジで渡せるのも嫌なんで。店員さんとかも。お金を出してる間、渡せるのも嫌なんで。あと、後ろに並んでる人を待つとか。でも嫌なの、ハラハラドキドキしちゃうから1000円でピッて渡して、次待ってる方、待ってる側になりたいんだよね。ええー、初めて聞いたわ。でも、レイカの友達だよ。100円、100円。10円玉、おぉ !10 円と5円で100円ができました。357円。です。でも、まあまあ。手前よりくらいは良くない？私、こんだけだよ。多くない。100円しか。じゃあ100円買ってもらおうかな、10円を。いやだ。いいよ、でも。いいの？いいよ。小銭は少し減ってました、結果。そうだね。うん。多少は減ってるか。そして、そして、もしかしたら、男の子とかのプリンがあるんじゃないんですか？え、それは聞いてないわ。すみません、ないでーす。それは聞いてないわ。ないです。違う。あ、私の友達の妹です、この子は。ああ、お友達なんじゃね。私が中2の時からお友達で今も遊ぶんですけど、の妹ちゃんと仲良しらしい。そう。兄弟で仲良しって。そう、めっちゃ可愛い。3姉妹なの、その子。しかも同い年っていうね。でした。え、だけ？ルート2。ルート2。綺麗ですね。うん。これが少なければ、完璧じゃん。完璧。こんなにあるの女の子よ。あ、そうそう。遊びに行くっていうから。そう、遊びに行くときは。いや、あんま使わなかったのね。そう。でも、お守りとかは入ってないんだね。うん、私は結構お守りとか入れるタイプの人なんですけど。お金持ちになれるっていうやつの神社に行ったんだよ、パパとネーネと。で、それで、あ、じゃあ、ママのカバンください。え？軽くやろうよ。お、ちょっと、おしゃれな、おしゃれなカバンが来ましたよ。なで、ちょっと気になるものだけ出していきましょう。何気になるもの？あ、私のポーチ。終わったで。ママ気になるものない。少なすぎる。ママもリップ2個入ってる。ミニマリスト。ママしか使えない色してる。サーモンみたいな色してる。ああ。ルイカ昨日食べたサーモン似てる？確かに。似てる？食べる？美味しい。美味しいじゃない。美味しいじゃない。美味しい。美味しい。昨日食べたサーモン美味しかったね。サーモンが大好き。なんかサーモンのさ、コストコとかであるでっかいサーモンがさ、いつかね。長く、ずっと長くて、ずるる。ずるる。レイカサーモンずっと大好きだよね、ちっちゃい。オレンジになっちゃうからね。否定しろよ。なんで嬉しそうなんだよ。はい、ということで、レイカの所持金は6357円でした。ちょっとあるね。そうだね、お小遣いもらったんだね、うん、でもルイカは遊ぶ時にしかもらわないね。はい、ということで今からはドンキの購入品を取るので、お願いします。こちらも見てくださいね。
ということで、ルイカさんご協力どうもありがとうございました。はい、じゃあ終わります。せーの、最後見てくれてありがとうございました。それではバイバーイ。バイバーイ。